市営地下鉄では席の譲り合いをお願いしています。1番線にアダムの行きの電車が到着します。ご注意ください。市営地下鉄では席の譲り合いをお願いしています。
2番線から安曇野行きの列車が発車します。2番線、ドアが閉まります。ご注意ください。